真夏の2週間の話。真夏の2週間の話。真夏の間はね、悪魔の間ですけど、真夏の2週間の話。ここ10年ぐらいですかね。ここ10年ぐらい。夏になるとね、真夏になると手の皮がむけるんですよね。そういう現象があって。もちろん子供の頃はですね、手の皮なんか全然むけませんよ。夏になろうが冬になろうが。だけど、大人になってからですね、ここ10年ぐらいは、真夏のね、本当に暑い時期、夏なんだけども、本当に暑い1週間とか2週間ありますよね。気温が35度とかいっちゃうような、昼間の気温がね。夜もあんま、気温下がらないみたいな。それ本当に厳しい時期ありますよね。これ真夏の大体2週間ぐらいなんですけども、その時になるとね、手の皮がむけてくんですよね。私の場合。で、どこがむけるかっていう、手のひらはね、そこまでむけないです。ほとんどむけないですね、手のひらは。手の甲ですね、手の甲。手の甲がね、皮がちょこちょこっとむけてきて、だと思って。で、手の指の間、指と指の間、つまり、この、水かきのできる部分、カエルでいうところね、水かきのできる部分がちょこちょこっとむけてきて、大幅にバコッとむけるわけじゃないけども、ちょっとちょこちょこっとむける。で、それがね、一週間ぐらい続くっていうね。うん。で、結構ボロボロになるんだけど、治るときもすっきり治る、すぐ治るっていうね。これ何なんだろうと思いまして。で、手のひらはそこまでむけないですね。うん。だけど手の甲はね、よくむけると。これ何なんだろうなと思って、自分で理由をね、考えてるんですけど、まず一つは、真夏のね、本当に暑い2週間なんで、毎年そこなんでね、気をつけてるんですよ。気をつけてるんだけど、むけやすいっていうね。はい。やっぱり気温が影響するんだろうと。つまり、ずっと暑いんで、体がね、体温調整にパワーを使ってしまって、この、体の修復、傷の修復とかね、これはほとんど寝てる間にできないと。うん。内臓とかね、死んじゃうところはやるんだけど、こういう手のね、皮膚とかは別にボロボロでも死なないから、そこは後回しみたいな感じね。そういうことになってるのかなと、考えてます。はい。だから優先度の低いような、手の甲のね、皮が剥けるような、そういう傷はですね、まあ、涼しくなってから治しますよみたいな感じね。親方がね、こう優先順位が低いと考えてるわけね。心臓とか内臓とかね。そっち系を多分親方頑張ってるでしょうね。ここは優先だからみたいな感じで。はい。まあ、そんなこと言われても、見た目とか関係ねえからみたいなね。こっちは江戸っ子だからみたいな感じで。言ってね、まあ、職人ですよね。見た目より機能性重視というかね。だから足の筋肉とかもね、やってくれてると思うんで、親方はね。だけど、見た目のね、ちょっとしたそういう手の甲の皮の剥けてるやつとか、これはもうほっとくっていうね、暇の時やるってことですね。それがまず一つ。はい。親方がね、優先順位を下げてるっていうことですね。うん。それからね、自転車乗ってまして、軍手をしてるんですよね。素手で自転車乗るのも結構だけど、素手だと手のひらがね、こう、傷がつくというか荒れるというか、あと、一日中自転車乗るときは、やっぱり、ぎゅうぎゅうに持つんでね、手のひらが痛くなるというか、そういうことも考えられますし、それからですね、チャリ乗ってても、チェーンを急に触るとか、急にこう、ナットを手で締めるとかね、そういう作業もあるわけ。だから、メンテナンスするとき、素手だと傷がつくから、汚れるし、だから、まあ、軍手を基本的にしてるんですね、自転車乗るときは。で、軍手をして、真夏に自転車乗るとどうなるかっていうと、例えば、手を洗ってすぐ軍手をするとですね、軍手が湿るわけ。ね、ちょっと湿ってしまうと。湿った軍手はどうなるかっていうと、こう摩擦力が増して、手の表面をね、こう、傷つけやすいんですね。うん。それで、手の甲が、軍手のこう、ガサガサによって傷がついてしまうと。じゃあなんで手のひらはつかないんだっていうね。疑問も起きるんだけど、まあとにかく。それが一つありますね。それからもう一つは、真夏に本当に暑い2週間とかに自転車に乗るとですね、そもそも手が汗をかくっていうね。
手が汗をかいて、手の甲が汗をかいて、で、それが軍手に伝わって湿ってしまって、軍手の摩擦力を上げてしまうっていうね。だから真冬だとも起きないような現象、つまり軍手、濡れた軍手が手の甲の皮膚を傷つけてしまうという、細かい傷をつけてしまうというね、そういう現象が起きて、もちろんこれ軍手の擦れでできる傷ですから、大したことないですよ、深くないし。だけど、体のね、修復する機能、親方さんはですね、やっぱり優先順位を落としてるから、まあそんな細かい傷ね、機能性に問題ないからっていうことで、直さないっていうね。直さないとどういうことが、どういうことになるかっていうと、こう古くなった皮膚がボロボロ落ちてきて、皮がむけたような状態になるわけね。まあそんなわけでね、真夏の2週間はね、手の甲の皮が両腕ですね。両腕。特に右腕がひどいですかね。両腕になるんだけど、両手になるんだけど、手の甲は、特に右手がひどい。右手がひどいのはなぜかっていうとね、やっぱり自転車免許で軍手をしながらチェーン触るとかね、右手を中心に触るんですね。なんだったら右手だけ軍手して、ちょっとチェーンの緩みをチェックするとかあるから。だからどうしても右手がこう酷使するんで、まあ、皮が剥きやすいっていうね。で、この真夏の2週間の皮が剥ける現象で、すごくね、1日ぐらい、最も手の皮が剥けることがあって、で、その時にどうしても買い物に行かなきゃいけないと。自転車に乗って行くんですけど、その時はね、軍手はね、しないですね、もうね。軍手するとまた悪化するんじゃないかと思うんで、軍手しないと。で、軍手しないでこう、まあ行って、で、店入って、なんかレジの会計してもらおうと思うと、財布とか出しますよね。で、手を乱れてしまうと。で、手の甲ボロボロなんでね、ちょっと嫌がられるかな、みたいな感じで。で、ちょっと気を使うみたいなね。気を使って、ささっと動かすっていうね。こう、手の甲をね、しっかり乱れないように、パパッとこう動かすみたいな。そんなことやってますけど、まあ、それも年に1回ですよ。まあ、そんなわけでね、最近10年ぐらいはね、真夏の本当に暑い時期2週間ぐらいは、手の甲の皮が剥けるっていうね、そういう困った状況になってます。